か、うん、あの地元のね、なんか食会さんのあれ通じてとかしたりしてるんですよね、うん、あのね、私これあの美味しい、美味しいですね、はい、これはね、あんまり他に置かないんで、うんうん、マジなんですけども、はい、福島県の県知事賞って一番の賞をいただいてて、うん、他にちょっと内部話なんですね、寒天が原料で、うん、ブドウとレモンなんです、作るのにね、4日から5日かけて作る手作りのお菓子なんですね、はい、非常に珍しいお菓子なんです、これがレモン、レモンなんです、こちらがブドウなんですね、ブドウはい、独特のお菓子なんですね、あの冷やして食べたりね、ヨーグルトと一緒にまた食べるのもまた美味しいです。ああ、そうか、ええ、うんうんうん、冷やして食べてもまた美味しいですね、はい、うん、名誉金賞をいただいたということで、自慢のご自慢の一品ですね、はい、一品じゃない、はい、あれですね、はい、ありがとうございました、はい、召し上がってください、冷やすとまた美味しいんですよね、硬そうに見えるけど、ええ、あのね、日持ちはね、7月まで常温でそっくりしますから、うん、食べる分だけ冷蔵庫で冷たくしたり、あとヨーグルトと一緒に召し上がってました、こだわってね、あんまり県外とかね、特典とか起こるしか置かないんですよね、他ちょっとないお菓子なんです、あの両方召し上がってください、ブドウとレモンですから、両方食べてみてな、ブドウとレモンのお菓子、柔らかいんです、口なら溶けますよ、はい、口の中でサッと溶けちゃいますね、口はサッと溶けますよ、ゼリーと違うんです、これ食べる分だけ冷やしたり、あとヨーグルトと一緒に召し上がってほしい。